真実。美しさと悲しみと、お見事よし、無茶なことを。あの、大丈夫なんでしょうか？心配はないわ。熱が下がれば寮に戻れます。2日ほどここで安静にしてればね。よかった。バスケットボールをしてたら急に倒れたものですから、一時はどうなるかと。あなたはレオノラのルームメイトなんでしょ？はい。知らないの？何でしょうか？もちろん、レオノラの病気のことですよ。いいえ、聞いてません。それじゃ隠してたのね。先生、レオノラは一体？いえ、胸の病気なんです。1年間の休学もそのため。胸の病気？まあ、今すぐどうこうということはありません。でも、とにかく無理はさせないように。はい。ジュディ、レオノラは？静かに、今眠ってます。あ、すみません。ジュディ、ちょっと。どうなの？胸の病気なんですって。胸の？ちょっとすみません。先生、連絡取れたの？それが今お出かけだとかで、一応伝言はお願いしておきました。そう、こんな時にはそばにいていただけると良いのだけれど。あの、レオノラのお父様ですか？ええ、仕事が随分お忙しい方のようでね。お母様は？だいぶ前に亡くなられて、親一人子一人だそうです。まあ仕方ありません。それでは。あの、私、レオノラのお父さんが見えるまで付き添っていようと思うんですが。そう、ありがとう。お父様にはこちらでもう一度連絡を取ってみましょう。では。お願いします。レオノラ、かわいそうに。でも、どうして病気のこと黙ってたのかしら。きっと人の世話になりたくなかったのね。同情されるのが嫌なのよ。心配いらないわ、レオノラ。もうすぐお父様来てくださるわ。
し、迷惑かけてしまって。突然だもの。びっくりしちゃった。お医者様に聞いた？病気のこと。うん。そう。ごめんなさいね。聞いちゃいけなかったのかな。うん。心配かけてごめんなさいな。大丈夫？待ってて、お医者様呼んでくるわね。ジュディ。え？いいの、大丈夫だから。本当に？それよりお水を一杯いただけないかしら。お水ね。今汲んでくるから。ええ、そうですミスター・フェントン、特に危険な状態ではありません。ですがこういう時には父親が。そうですか、わかりました。お嬢様にはそうお伝えします。あの先生。え、ああ、どう、彼女目を覚ました？ええ。あのレオノラのお父様に連絡取れたんですか？ええ、でも今日は来れないそうです。ええ、来れないってそんな。あとは私たちで見ますから、あなたもそろそろ寮にお帰りなさい。たった一人の家族なのに。ジュディ。レオノラ、どうもありがとう。大丈夫？ダメよ、まだ起きちゃう。ごめんなさい。私、自分が病人だと思いたくなくって。そんなに無理しちゃ、お父様に元気な顔見せられないわよ。パパが来るの？え、さあ。ごめんね、今日は来られないって。ジュディが謝ることはないわ。でも仕方がないの、パパの仕事って大変なのよ。フィラデルフィアで造船所をやってるの。造船所？ええ、私はまだ見たことがないんだけど、大西洋を渡る大きな汽船を作ってるんですって。へえ。でも戦争が終わってから船が余ってしまってどうしようもないって。うまくいってないみたい、パパの会社。パパったらいつもニューヨークの支店とフィラデルフィアの間を飛び回って。でも明日には来てくださるわよ、きっと。ええ、今日は一日付き添ってくれてありがとう。いいのよ、もう寮に帰る時間よ。ええ、でももうちょっとここにいさせて。でも嬉しいわ、みんなが来てくれて。当たり前のことよ、だって私たちルームメイトじゃない。でも本当に綺麗な花束。パパったらちゃんと私の好きな花を覚えていたのね。素敵なお父様ね。忙しくって見舞いにも行けなくてすまないって手紙を添えて。短い手紙だけど何回も繰り返し読んじゃった。レオノラ。はい。アボットさんという方からお電話です。アボット？まあいい、繋いでくれたまえ。
ああ、君か。娘に付き添ってくれてるそうだね。ありがとう。ああ、心配してくれてありがとう。そりゃ手紙なんかでなく見舞ってやりたいが、忙しくてね。いや、今もだね。詩の朗読会？ええ、クリスマス休暇の前に。お忙しいとは思いますが、レオノラのためにもぜひ。あ、わかった。それには必ず行くようにしよう。どうもありがとう。あ、それじゃ。ジュディ、同じ手紙ばかり繰り返し読んでおかしいわね。そんなことないけど。授業いいの？午後はないの。そう。レオノラのお父様ってあなたの言った通り。え？いえ、本当に忙しそうだっていうこと。実はね、電話しちゃったの。造船所の方に。お父様に？うん。我ながらちょっとおせっかいかなとも思うけど。それでパパはなんて？あのね、朗読会のこと教えてあげたらね、来てくださるってお父様。お忙しいのに悪いなとは思ったんだけど。パパが。躍動せよ、踊り、弾み、飛べ。今、その瞬間、お前の肉体は原始の森になり解放される。やめて、ジュディ、恥ずかしい。どうして？ああ、ダメ。もう、意地悪。でも、本当にすごい力強さだわ。ねえ、レオノラ、この詩のどこがセンチメンタルで甘えすぎてるの？夢だからよ。夢？休学していた1年、ずっと病院のベッドに横になっていたわ。四角く区切られた窓だけが私を外の世界とつなぐたった一つの扉。考えることといったら、もう一度全身に汗をかいて運動することばかり。発病してバスケットができなくなってから書いた詩なのよ。病気に負けた詩なの。元気な頃を懐かしんで孤独から逃れるための。孤独だなんて、あなたにはお父様がいるじゃない。そうね、パパはいるわ。ごめんなさい、病院ではいつも一人だったのね。パパは仕事が忙しいから仕方ないことだわ。私、ジュディの詩のここが好きよ。え？並木で区切られたキャンパスも、その先の大きなお屋敷も、小さな家も、教会も、何の区別もなく埋め尽くす雪。私の詩暗記してるの？この同じ白い雪の上を歩く限り、私はどこまでも行けるような気がします。同じ白い雪の上でなら。ジュディ、ご両親がいないのね。ジュディ、もしかしたら、そのことは誰にも。やっぱり分かってしまうのね。自分に自分が甘えてる。そうなのね、レオノラが言ってたのは。やっと意味が分かった。私、自分の境遇に甘えてたんだわ。同じよ、私と。どうして？私には分からないわ。だって、フェントンさん、電話よ。お父様から。早くいらっしゃい。やったじゃない。あ、ええ、ええ、そう。もう今夜にも寮に戻れるって先生が。ええ、もう平気。ごめんなさい、心配かけて。え、本当？本当に来てくれるの？仕事は？
そう、じゃあ頑張るわ。それじゃ。聞いてジュディ、パパが朗読会には必ず来てくれるって。よかったわね。やっぱり自分のベッドはいいわ。生まれ変わったみたい。今日もいいお天気。そろそろ朝ごはんの時間よ。ああ、もうこの髪なんとかならないの。おはよう、ジュディ。おはよう。もうジュディ、お湯でタオルを絞ってらっしゃい。いいから早く。はい。タオル、タオル。朝からドタバタしちゃってん。まあ、ジュリア、そのドレス、シャネルのオリジナルデザインじゃない？あら、わかる？でもこれはちょっと色が気に入らないんだけど。ね、他にもあるの？え？もちろんよ。ちょっと待ってて、取ってくるから。ああ！はい、タオル。頭出して。こうするとすぐ治るわ。見て、これどう？素敵ね。なかなかない色だわ。でしょ？これはパリから取り寄せたものなのよ。やっぱりデザインと色よね。ドレスのこと分かる人がいなくてつまらなかったのよね。ねえ、みんな早く行かないと朝ごはん。あ、大変、忘れてた。レオノラが急に明るくなりました。もともと優しい先輩という感じの彼女ですから、たちまちみんなと打ち解けて、日曜日には一緒にお買い物に。こうやって元気にみんなと街を歩けるなんて夢みたい。またそんな。本当に記念すべき日よ、今日は。じゃあ記念写真でも撮りましょうか。はい、もう少し真ん中に寄ってください。本当に撮るんだったらもっといいドレス着てくるんだったわ。はい、こちら見て。やっぱりメガネ取ろう。こうして写真を撮りました。目をつぶっているのが私です。本当はもっと美人なのですが。こんなところにいたの。そろそろ冷えてくるわよ。そうね。どう、できた？ダメ。これは違うの。朗読会のはもうできてるわ。ジュディはかけた？え、あ、今夜徹夜して。そしてレオノラがあんなに弾んでいるのは、やっぱり朗読会にお父様が来てくださるからなんです。私ちょっぴり羨ましい。皆さん、本日は私の授業に参加していただきありがとうございます。今日は今学期最後の授業ということで、生徒たち自作の詩の朗読会を開くことになりました。レオノラのお父様どうしたのよ。そんなこと言ったって。それではまずアン・マーガレットから。レオノラ、大丈夫、来てくださるわよ、レオノラ。晩秋、寂しげな木立に風が吹き抜ける。ちょっと見てくる。木々は寒そうに身震いし、木の葉は風に舞う。だが身震いのたびに隣り合う小杖。
そんな、来られないって、そんな。すまない、事故があったんだ。とにかく今は手が離せない。もしもし、フェントンさん、もしもし、もしもし。レオノラが死にそうなの。とにかくフェントンさんに連絡しなくちゃ。それなのに電話が通じないなんて、一体どうなってるの。次回、窓に降る雪、お楽しみに。